はい、岡田ジャパンです。今回はね、ちょっと頭が鳥の巣みたいになってるんですけど、これはね、もう深夜なのでね、仕方ないですね。はい。で、今日は皆様にご報告があります。サムネの通りなんですけど、ついにチャンネル登録者数が1000人を突破することができました。ありがとうございます。まあ、それもこれも見てくれてる方とか、出演してくれた方、あとは僕の活動を応援してくれてる方のおかげだと思っております。本当ありがとうございます。でね、2019年の10月1日に初投稿したんですけど、それから約3年半ぐらいかかってますね。そう、初投稿したのが僕が鑑定団の店長をやらせてもらうことになって、まだ初々しかった頃ですね。やっぱね、あれだけ大きい店舗になると、他の店長さんたちがやっぱすごい人ばっかりなんですよ。まあ、そこでね、なんか僕も武器になるものが欲しいなとか、自分だけの特別が欲しいみたいな、そういう気持ちでね、考えに考え抜いた結果、YouTube に至りましたね。それで結果アップしたのが、セリアの100均の竿で魚釣りしてみたっていう、もう鑑定団とはね、もう微塵も関係ない動画ですね。まあ、そこで多少思ってたんですけど、 YouTube やり始めたことも、初投稿に魚釣り動画を持ってきたことも、今思えば完全にアホだなと思っております。今だったらもうその考えには至らないですね。でもね、動画を上げた時の嬉しさだったりとか、 YouTube やり始めた時の「あいつらなんかやり始めたぜ」みたいな、この話題にしてくれたことがね、結構僕の中ではね、嬉しかったのでね、そっからね、約2年半くらい月1、2回動画投稿してたんですけど、まあ、去年の9月ぐらいからですかね、違う職に移って本格的に動画投稿やってみようっていうことになったんですけど、もう気づけば3年半ですよ。計算したんですけど、1日1人登録してくれてないっていうね、計算になりますね。お恥ずかしながら。まあ、なんですが、2023年のね、3月に1000人達成することができました。まあ、お察しの通り、僕には YouTube の才能っていうものはないと思います。まあ、けど3年間継続して YouTube できてるってことと、なんだかんだ楽しくやってるから、それは僕の強みなんじゃないかなと最近思えるようになってきました。まあ、クレーンゲームだったりとか、静岡のお店紹介、あとはガチャ回してみたりとか、もう気づけばね、Vlog とかもね、やってますね。もう相変わらずね、ブレブレなチャンネルなんですけど、まあ、よく言えばオールラウンダーっていうことでね、まあ、これからも浅く広く緩く頑張っていきたいと思うので、応援よろしくお願いいたします。多分僕が思うに、チャンネル登録してくれてる方は大体クレゲ好きと静岡県民が8割で構成されているチャンネルなんですよ。なのでね、もし撮影させてくれるよっていうお店ありましたら、ぜひ Twitter か、あとはインスタか、インスタでも DM 待ってますので、よろしくお願いいたします。あ、ジャンルは問いませんって感じで、ちょっと長々話させていただいたんですけど、ぜひこれからも岡田ジャパンチャンネルよろしくお願いいたします。では、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録してください。お願いします。よし。足しびれた。